つくば市カーラバンチャンネル、前回に引き続き子育てについて北条保育所からお送りしています。車の向きが変わりました。あとは全部一緒です。であの23カ所の公立保育所のうち、はい、9カ所の整備方針が決まったと。なぜ今この時期に保育所の整備が必要なんでしょうか？これはですね、実はつくば市の保育所のうちに1981年に作られた耐震基準を満たしていない建物が、たくさんあったんですね。で私はまあそれを知って本当にまずびっくりしてですね、とにかく応急処置を急いでしなくちゃいけないということで、応急処置を、全ての箇所でやってもらいました。でもやっぱり、大きなですね、地震が来ても万全な状態にするためにはやはりきちっと建て替えをしていかないといけないということで、その準備をですね、これまで議会の皆さんや保護者の皆さん、保育士の先生方と一緒にいろいろ議論をしてきているというのが今の実情です。保育所の民営化みたいな、はい、ちょっとショッキングなワードを言っているんですけど、これは政治とどんな関係があるんでしょうか？はい、なんか保育所の民営化っていうと、なんかこう民間のなんかですね、自由競争とかですね、経済原理とか、どうしてもイメージが先行するかもしれませんが、決してそういうことを目指しているんではなくてですね、つくば市でも今すでに、いろんな社会福祉法人の皆さんだったりが、素晴らしい保育を長年、つくばでやってきて、くださっています。市で直接整備すると1箇所3億円ぐらいかかるんですが、民間の回復精進の皆さんなどに整備をしていただくと、国からたくさん補助金が民間に対しては入るので、市の負担はですね、7000万円程度で、済むんですね、1箇所あたりですので、多くの箇所をやればですね、その分、浮いた財源はより手厚い保育や子育てに回すことができるし、スピードもですね、市が整備するとどうしてもですね、かなり時間がかかってしまいますけれども、民間の皆さんであればですね、そこもぐっと時間も縮めることができるので、より早くこの危ない状態ですね、耐震基準を満たしていない状態を解決するために、総合的にいろいろ考えた結果、民間の皆さんにもお力をいただくと。9箇所というのは全て民間になるんですか？いえ、そういうことはないですね。ここに今日地図をお持ちしましたけれども、全部でですね9箇所ありますが、この小田保育所、ここはですね、史跡の関係とかもあって建て替えできないので、今どういう方向性にするかはですね検討中です。で、この上境保育所、それから上野室と上広岡、ここは統合をしてですね、民間の皆さんにやってもらいたいなと。それから、上横浜稲岡というようなところありますが、ここも民間にやっていただきたいなと。久喜崎地区の高見原、城山、岩崎、ここ3箇所なんですが、ここも全部民間にやっていただいちゃうと、今度久喜崎地区で公立保育所がゼロになってしまいますので、今ですね、この岩崎保育所は公立のままでの建て替えというのを検討しています。まあ、いわゆる旧6課町村に、少なくとも、まあ、1箇所はですね、公立の保育所が残っていこうと。で、まあ、この公立の保育所では、例えばなかなか民間の皆さんでは受け入れが難しい、障害のあるお子さんであったりですね、今後より、まあ、踏み込んでいけば、医療的なケアが必要な皆さんなどは、きちっとですね、公立で責任を持っていくと。で、民間の皆さんには、まあ、もう今も本当に、圧倒的に民間の保育園の方がつくば市も多いんですけれども、引き続き保育の質をですね、保ちながら頑張っていただくということを考えています。お子さんをやっぱり公立に通わせたいという理由で、まあ、今の保育所に、はい、行かせている方もいらっしゃると思います、はい。まあ、そういう方からするとなんですけれども、サービスの質がというところなどの、うん、まあ、心配の声もあるようですが、うん、はい、これは私声を大にして言いたいんですけれども、民間の方が公立よりサービスが落ちるというようなことはですね、もうないと言い切っちゃいたいと思ってるんですね。まあ、私自身もですね、その社会福祉法人の
経営する、まあ、民間の保育園に子どもたちお世話になりましたが、本当に先生方さまざまな工夫をして一人一人の特性に合った関わりを、してくださって、いました。筑波の保育を今まで支えてきてくれたのは、公立ももちろんですけれども、そういう民間のですね、長年の取り組みによって、できてきたということが、あります。一方でそのいわゆる利益最優先みたいなところがもし入ってくればですね、それは確かに皆さんご心配するのはよくわかりますので、今回この旧保育所を民間の皆さんにやってもらうというのも、先ほどお話したようにそういうつくば市でさまざまな実績を持っている社会福祉法人やあるいは学校法人と、利益最優先じゃなくて子どもたちのことを本当に考えて今まで実績がある皆さんを公募でですね手を挙げていっていただいて、きちんとその質を担保しながらこの整備というのを進めていきたいと思っていますので、そこはどうかご心配なく見ていただければと思います。金額面みたいなところは変化はあるんですか？はい、保育料というのはこれは親の所得によって決まってきますので、認可保育園は公立も民間も一緒ですし、3歳児以上はですね保育も無償化をされています。ただ民間の保育園も園によってはですね、例えば制服があったりですね、いろいろな用意するものがあったりすることもありますので、新しくなる園についてはどういう形でですね補助が必要かというのは、今いろいろなご意見を伺いながらその立て付けを考えていきたいと思っていますが、あまり極端にですね負担が上がるようなということはないようにいろいろ取り組んでいきたいと思っています。まずはこれ今急がなくてはいけないのは、やはり耐震基準を満たしてない保育環境という状況がありますので、ここをなんとか改善していきたいと思っています。そのためにもスピード感とですね経営面と、そして当然質も担保しながらこの各9箇所を再整備していくということに取り組んでいっています。今もすでにですねいろいろなご意見をいただきながら進めていますが、これからも皆さんと一緒にですねいろんな相談をしながらこの新しい保育環境を共に作っていくという思いでおりますので、これからも何かあれば市役所にお声をお寄せください。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。